よく晴れています。しばらくブラブラします。行者山、左に大八山が見えます。花が咲いてますね。久場の漁港にいます。牡蠣の匂いがします。京小屋山、山が綺麗に見えます。行者山、石鎚神社の方、煙かな。大八山、あれは大型行者山です。宮島全体が見えます。岩船岳、浅田島、漁港公園です。さてバス停に向かいます。あと5分。谷間口バス停、9時44分。初めての道、だいぶ赤くなりました。谷間目指します。山道ありそうですが、行けるかな。ちょっと入ってみましょうか。今のところ歩けていますが、車道横の近道のはず。キャタピラの跡、岩が気になります。川です。車道の方へ。嵐谷山かな。暑くなってきました。車道を横断して分岐だ、右にしましょう。ロープ場です。高い松の木、振り返れば三倉岳、上の滝など見えます。右の山、山頂に何かありますね。上に電柱があるの？作業車登るの？急でした。廿日市の町が見えてるのかな。三倉岳が見えます。山頂は岩場の左奥、下の滝、東向きにカーブ、河原小屋山見えてますね。また南向き、いくつか足跡残ってます。緩くなるかな。
綺麗に見えますね。南東の方です。太陽の少し右、向かい山や窓ヶ岳かな。東峰と西峰かも。溝に足入れながら、向こうが嵐谷山では、車道は正面下のはず。分岐多いですね。三倉岳の方が広くなりました。よく見えます。行き止まりみたいですが、目印あればいいけど、どうしようかな。赤色あります。山道辿ってみますか。何年か前に伐採してます。少しずつ上へ。まさか電柱があります。バスで通った奥谷尻、ふもとの田んぼ見えます。高い山が見えますね。河原小屋山と三倉岳、さあ上へ。ロープや岩場、登山のためですよね。振り返ってます。体が熱い。上の林道に出ました。こっから上がってきました。キャタピラの跡ですよ。こんなに急なんです。誰か作業してます。岩がある山。うわ、ここがピークですね。岩の上がピークかな。電柱の工事です。山名札ないですね。あれが笠山ですね。電波塔見えます。電柱沿い、下の分岐で曲がったら登れたんでしょうね。登ってきた道は急でした。うわ、海が見えます。いいですね。南の方です。工場見えます。カブト島、県境、宮島の端っこ見えます。振り返っています。道が続いてるから向かいましょう。あっちが嵐谷山ですね。10時51分ゆっくりと。これが笠山から見えてた林道ですね。まさか今日登るとは思ってませんでした。結構岩があります。登るのかな。急ですよ。分岐の下に車、こっちに。